取ったらうまいこと取れんやろなこれ。鉄柱が邪魔やなんだな。鉄柱が邪魔でな、うまいこと取られへんねなんだん。もう来た。普通。長尾行きやって。普通長尾行きってあんの？普通長尾行きって書いてあったで。ピントが合わんな。次快速来るんちゃうか。向こう。来た来た。区間快速。これ何区間入った？わからん。見えへんかった。